には5番埼玉の大和則。さあ、後方から1番、7番、5番と関東筋の3人が上昇し、赤番の周回。正後方からすんなり下がる8番の鈴木ロシ。各ラインの切り替えがあり、引いた鈴木は8番手。徹底先行8番の鈴木が8番手に置かれてしまいました。ジャンを受け、初日同様の先行策、1番現場の篠原忍。もう8番手、早めに巻き返す、ライン2車の難関。8番の鈴木ロシが8番手から猛然と襲いかかるが、ここはペースを上げ、1番の篠原忍の先頭。8番の鈴木の上昇は中段、4番手、そして3番手あたりで若干鈍る。逃げる1番の篠原利子、2番手絶好箱回り、7番の河村明と5番は大で、さあ関東の連独占だ。逃げる1番の篠原を3番手から中回り5番の大も、逃げた1番篠原と1着争い。